こんにちは、エンディです。今日は香港ビジネス、広東語について話したい、練習したいと思います。一緒に練習しましょう。まず、ゆっくり一緒に読みますね。右側だだ日本語の説明意味あるので、だから一緒読んで、このまま覚えましょう。OK，1版から。早晨，你好。你幸會，幸會。3，我係 Andy，負責 sales，負責擔當ですね。4，請多多指教。これ覚えた方がいいです。請多多指教。5、好耐冇見。続きます。會議1番。我哋開始啦。2、你有冇意見？3、我同意你嘅睇法。睇法あなたの見方ですね。4、我需要時間考慮。考慮聽到考える。OK。5、會議じゃない。會議幾時完？はい。続く。email 1番。請盡快回覆。2、請發張單俾我。この單の請求書ですね。3、我已經 send 咗 email。香港で英語と広東語一緒話すときすごい多いで。4、麻煩你 confirm 一下 confirm 確認ですね。5、請睇附件。附件これですね。ファイル。OK。交渉1番。價錢可唔可以平啲？平啲もっと安い。大丈夫ですかの感じ。2、我哋可以傾下條件。3、生意好順利。4、我需要睇下合約。契約書合約。5、我哋傾好價錢先。続く。支払い。1番。幾時要付款？2、可以用信用卡嗎？3、我已經過數咗。過咗數方がいいですね。この咗は數の前に方が小さいです。我已經過咗數。4、張單有錯。有錯冇 miss ですね。5、請開張收據有需要書俾我。請開張收據俾我。続く。1番。貨品商品ですね。已經寄出。2、幾時到貨？この商品いつ来る？ 3、貨品有冇問題？貨品有冇問題？質問やるときは多分イントネーション上げる方がいいです。貨品有冇問題？幾時到貨？4、請確認收貨。5、運費係幾多？電話1番。我會打電話確認。2、你方便聽電話嗎？3、我遲啲打俾你。遲啲後で。4、可唔可以留個 message？ 5、信號唔好，聽唔清楚。問題。OK，対応。
20番呢個有問題，嗰個句子係乜？嗰個問題呢個有問題，你對唔住申し訳ない。我哋會跟進 follow するですね。我哋會跟進。3請你等一陣，用我哋盡快解決個依你話點算好？関係 OK 1番多謝你嘅幫忙，你希望日後繼續合作。3有機會一齊食飯，用你係咪得閒？佢覚える方がいいですね。時間ありますか ？OK， 你係咪得閒？個我哋保持聯絡。続く第4番 General business phases。OK， 冇問題，問題ない。包在我身。これちょっと中国ポイントですね。2我明白你嘅意思。3需要我幫手嗎？用請問你係邊位？個多謝，下次見。これですね。今日はいろいろ話しました。どうですか？わかりませんか？見てくださってありがとうございます。でもいろいろなわからないところあるので、もし時間あればぜひ僕の広東語プライベートレッスンを受けてくださいね。では次の動画会いましょう。再見。